迷う。フラフラしてくるわ。いろいろと求めてくる。よいしょ。待っててね。また帰ってきたらキャスやるわ。よし。よいしょ。いって。下噛んだ。あ、水が。やばい、やめたよ。うわあ、ごめん。ちょっと、ごめん。ちょっと待って。ティッシュが残り1枚2枚になってしまった。鼻がもう痛すぎて死にそう。大丈夫？よし、行こう。じゃあ行ってきます。行ってくるでござるよ。